はいどうも、ワンソクチューブです。今回はですね、新型ハリアーとラブ4 PHV の乗り比べ試乗会、こちらトヨタ主催で行われたものにカーンドレジャーさんに同行させていただいて、私撮らせていただいたんですけれども、その時にですね、置いてあったトヨタの日本未発売のハイランダー、こちらの試乗インプレッションから先にお届けしちゃうというね、ちょっと意図と違うかもしれないんですけれども、先にお届けしたいと思います。ラブ 4PHV とかのドライブフィール編なんかもね、後々アップしますのでご期待ください。でこちらはですね、前回、内外装編お届けしていますので、まだ見てない方はそちらの方から、見ていただければと思います。下の詳細欄にねリンク貼っておきますんでね。そして試乗車として用意してあったのがですね、トヨタのハイランダープラチナムという 3.5 リッター V6 の8速 AT が組み合わされているもの、こちらの最上級グレードになります。車両本体価格は46,850ドルなんですけれども、だいたい107円換算すると501万円という価格になっています。結構な価格ですけれども、3列シートの大型 SUV という風に考えれば、そんなにねハリアーのハイブリッドとかと変わらない価格なんじゃないかなと。そして、下位グレードだとですね370万円ぐらいからガソリンモデルは買えるということになってますので、これね日本発売されたら売れるんじゃないかなとは思ってるんですけれども、皆さんのね声次第ではもしかしたら売られるかもしれないんで、コメントとかねグッドボタンとか押していただければと思います。それでは乗り込んでみましょう。今回はなんとトヨタのハイランダー日本未発売のもの借りれることになりました。貴重な体験なんで、走りもねインプレッションしたいと思います。それではエンジン早速かけてみましょう。ほう、ハイランダーってロゴ出ましたね。こちらもね 12.3 インチワイドのハリアーと同じサイズだと思います。そしてこちら組み合わされているトランスミッション、こちらの試乗車はですね、3.5 リッター V6 の、NA ですね。なのでいかにもアメリカンという感じですね。そして D レンジにシフトを入れて、電動パーキングブレーキなので、ブレーキペダルを離せばそのまま発進することができるという形になっています。それでは今漕ぎ出していっていますが、おー、いかにも大陸的。ステアリングめっちゃ軽い。さっきまでね、ラブ 4PHV とかハリアーのね、ハイブリッドとか乗ったりしてましたけども、だいぶ印象異なりますね。まさに、巨大なクルーザーに乗っているかのようなこう漕ぎ出していく感じで、ステアめっちゃ軽いですね。で大容量、NA なだけに回転フィールとかもすごくシルキーですね。でブレーキタッチも自然。そしてこちらにもね電動パーキングブレーキにオートホールドついていますので、一度ホールドボタンを押しておけば停止した時に、停止状態がホールドされるという形になっています。そして本当に大船に乗るかのような感じのゆったりとした乗り味で、ボディ上矢は結構ねふわふわとこううまくこうギャップをいなしていくというかですね、本当に船に乗ってるみたいな感じはありますね。こう接地感があるというよりは、ボディの上矢でこううまく振動を吸収するというような感じが今感じられました。そして、ホールドしているのでブレーキペダルから足を離しても、停止状態が保持されています。いやー、これね内外装編先に多分アップしてると思いますけども、めちゃくちゃいいですよ。これどうして日本で売らないんだろうっていうぐらいよくできてます。で内装の質感とかもこのねなんか色合いレクサスの車と同じですよね。 RX の車とかと内装のコーディネートの色もこうタンのね、こうシートのカラーだったりとか、あと3列目までこれあるんですけれども、多分プラットフォーム自体は、ラブ4とかと同じものだと思うんですけれども、同じとは思えないぐらいゆったりとした、3列目まであると。2列目の足元とかも、床面自体もちょっと高くなっていますし、なので、センタートンネルの部分も低くなっているし、で3列目も全然まともに座れるという感じですね。そして今ちょっと乗ってて思いましたけど、ミラーがねなんか特殊、これなんだろう、拡大、なんかミラーの縮尺率が普通の車と違う気がするのは気のせいかな。これ
で、ミラーヒーターもついてるし、しかもこちらシートヒーター、シートベンチレーションまでついているということで、超快適ですね。で、アイドリングストップ今してましたけれども、アイドリングストップからの復帰も、まあ、そこそこ静かで早いという感じなんで、まあ、本当に不足はないどころか、これ300馬力ぐらいあるそうなんで、多分踏めば早いんだと思います。それにしてもね、本当に船みたいですね。この感覚どこかで味わったことあるな。おっと、ちょっと急ブレーキ気味になりますが、ノーズダイブするようなこともなく、止まれるということなんで、これもバネ上制振制御とかついてるのかもしれないですね、もしかしたら。そして、ダイナミックトルクベクタリング AWD というね、ラブ4のアドベンチャーとか GZ パッケージとかについていた、左右の、リアの左右の、トルクをそれぞれ独立して調整するということなんで、まあ、コーナーの外側のリアのタイヤにだけ駆動がいったり、あとディスコネクト機構といって、エンジンの負荷がかかってない時には後輪の、車軸を切り離して、燃費にも貢献するという機能も備わっています。そして今何気に気がつきましたけど、アイドリングストップしてましたね。ラブ4とハリアーのガソリンモデルって、アイドリングストップ機能ないんですけど、このハイランダーにはアイドリングストップ機能が備わっていると。北米で売っている蛇口をひねればガソリンが出るような国なのに、アイドリングストップがあるというのもなんか意外ですね。日本でね、アイドリングストップがないのに、アメリカであるという形になってますね。で、やっぱボディサイズはやっぱすごく大きそうですね。本当に。私 RX も乗ってますけども、体感的には RX よりでかいですね、これは。もしかしたら本当にサイズも大きいのかもしれないですけど、本当に船を乗っているような感じの、ふんわりとした乗り心地で、ちょっと今きつめにカーブ曲がってきますが、そんなに、ロールするような感じでもない。ロールをしなくもないな。でもロールを許容してる、なんかふんわりとした乗り味ですね。後ろどうです？2列目とかどうですか？黒瀬さん。乗り心地いいですよ。乗り心地良いですか？良いですね。3列目どうですか？3列目も体育座りの姿勢になるようなこともなくて、僕の膝前拳も1個ちょっとぐらいあるので窮屈な感じはしないですね。普通に座れます。3列目まともに結構座れますよね。座れますね。でエアコンの送風口とかもちゃんと3列目用についてて、居住性もそれなりに、はい、ロードノイズとかもしないですね。あ、そうですか。はい。確かに会話できてますもんね、今ね。はい、なんで、2列目、3列目の居住性もすごく良いということで、これ結構出たら CX8 やばいなっていう感じありますよね。これね、個人的には売ってほしいなと思うんですけど、もしかしたらこれ、トヨタブランドじゃなくて、レクサスブランドでこういう車があった方がいいんじゃないかなと。個人的には LX は LX で、本当にタフなね、オフローダーとして、存在価値はあると思うんですけども、こっちの乗用ベースみたいなね、もうちょっとフロアが高すぎない SUV としてはこっちもね、存在価値あるんじゃないかなと。3列目は多分 LX より広いですね。ちょっと踏めるんで踏んでみましょう。3.5 リッター V6 の加速感。でも、この巨体を、過不足なく加速させているので、しかも回転フィールが結構、よどみなく、綺麗ですね。乗り心地良くてめっちゃ静かですね、これ。いや、めっちゃ乗り心地いいな。これ今、ハリアーとラブ4の試乗会の時にお借りしてるんですけど、これの印象でちょっと塗りつぶされてしまうぐらい、これが個人的にはめちゃくちゃ印象いいですね。回転フィールもやっぱ V6 だけに綺麗に回りますね。加速感的にはやっぱりボディが大きくて重いんで、そんなにむちゃくちゃ速いという感じではないですけども、全然これで十分で、乗り心地自体は本当に、ふんわりコンフォートで、接地感もそんなになくて、ステアも軽めですね。中立付近が重いということなく、結構これぐらい切ってもまっすぐ進んでいくような感じなので、でもアクセルオンの時はやっぱダイナミックトルクベクタリング AWD とかも効いているのか、割と接地感がアクセルオンの時は増すような感じはありますね。
といった感じでね、ちょっと短い時間でしたけれども、ハイランダーをね、なんと試乗する機会もいただいたと、本当にありがたい機会ですね。これ日本で発売しても、本当に、あったらちょっと欲しくなっちゃうなという感じですね。今の段階だと本当に3列シート SUV っていうと選択肢が相当少なくて、乗用タイプに近い状態だとやっぱ CX8 の一人勝ちみたいな状態になってますけども、CX8 だけじゃない選択肢として、このハイランダーとかもね、あったらね、いいんじゃないかなとすごく思いますね。V6 の感じもいいですよね。やっぱダイナミックトルクベクタリング AWD なんで、やっぱコーナーの外側のタイヤに駆動がいってますね。いやはや貴重な機会ありがとうございました。といった感じでね、これからもトヨタ車はじめいろんな車のねインプレッションしていきますので、チャンネル登録まだの方はぜひチャンネル登録お願いいたします。そしてグッドボタン押していただけるとモチベーションが上がって投稿頻度が上がるかもしれません。それではあなたの物欲を刺激する車買うチューバーワンソクチューブ、次回もお楽しみに。